れ自分たちでさ考えたのかな。そうでしょ。これはニコタンが考えたんじゃない？すごい、マジで言ってる？見れんの？確かに優勝ネタ結局見せるんかい。ねえ、気になる気になる、見たい。これありがたいね、他の人のところも見れるのラッキてかさ、他の優勝まで来なかった人たちもさ、多分優勝までのネタ全部あー。ったから確かに見せなきゃあれだもんな、さすがに。かわいそう。名言かよ。ふざけんなよ。てめえお前ふざけんじゃねえぞ、見れねえじゃねえかよ。俺のあずきのネタ見れねえじゃねえかよな。おーい、こうやって来たね、商売しやがって許本当せねだよ、え。許せねえよマジで。なんなんだよそれ。俺たちが頑張って考えたネタをそうだよ、公式チャンネルのメンバーシップで吸い取りやがって。あずきのいちいち漫才見せろや早く。どんな漫才か。イロハのあずいろのイロハもエッチな漫才してくれたのによ。本当だよ、見せろよ。汚ねえ昭和しやマジでもう。